女性相談所、女性相談センターについて紹介します。配偶者からの暴力や人間関係、家庭生活の破綻など女性の抱えるさまざまな悩みや心配事について電話による相談に耳を傾け、必要な助言や自立のための支援を行っています。深刻な相談としては DV、ドメスティックバイオレンスが挙げられます。では次に DV について紹介します。既婚女性の DV 被害は4人に1人と言われています。DV は殴る、蹴るだけではありません。無視する、バカにする、怒鳴る、危険な運転をする、自殺すると脅すなどの精神的暴力、生活費を渡さない、働かせない、仕事を辞めさせるなどの経済的暴力、嫌がっても強要される、否認に協力しない、裸の写真を撮られるなどの性的暴力、監視する、無断でスマホに GPS アプリを入れるなどの社会的暴力、これらも DV、 ドメスティックバイオレンスに該当します。同棲中のパートナーも法律上の DV の対象です。このような暴力に対して、私が悪い、家族に心配かけたくないなどと思っていませんか？一方的な暴力により、次第に友人や家族に相談することが難しくなり、相手に従う関係になってしまいます。一人ではどうしたらいいかわからないことも、誰かに話すことで問題が整理され、解決の糸口が見えてくることがあります。群馬県女性相談センターでは、女性からの相談をお受けしています。あなたの選択、決定をサポートします。秘密は固く守られます。電話番号027-261-4466。受付時間月曜日から金曜日9時から19時30分、土曜日10時から17時、日曜日13時から17時、祝日および年末年始はお休みです。悩みを抱えている方はご相談ください。